はい、どうもパチです、今回は七日さんと一緒にフォートナイトやっていこうと思うんですけれども、なんとですね、リスナーさんから今回フォートナイトにアップデートでオパシさんが足されましたよっていう連絡がめちゃくちゃ来て、オパシさんが来たんですか？そう、なんかアップデートでオパシを足すっていう、荒野行動公認実況者をフォートナイトに足すというとんでもないアップデートが来たっていう風にツイッターで話題になっていたので、まずいですよ、荒野行動公認実況者フォートナイトに足すのは。もしかしてこれですか？絶妙に似てる。おぱしさん何頭身あるんですかこれ？めちゃくちゃ気持ち悪いなこれ。何これ、これ有料？有料スキン？多分1500円とかそこら辺だったかなって。まあまあいいお値段しますね。ブルドックっていうところ以外はもう絶望的に似てないよね。サングラスにちょっとね外したおぱしさんなんですかね。あー、なるほどっすね。てか実際でもさ、俺さ一時期考えてて、はい、大仏のマスクってさ可愛げないじゃん。まあ確かに和テイストではありますけどね。そうだから、俺のアイコンのマスクをオーダーメイドで、うん、なんかちょっと高いけど5万円ぐらいで確か作れるのかな。すごい。そう、オーダーメイドマスクみたいなのが作れるらしくて、作ってそういう感じにしようかなって一時期思ってたんだよね。あー、でどうなんですか？やらなくてよかったってこれ見て思いました。あ、これになるんですね。はちめちゃに気持ち悪いなと思って。なるほどなと思って。5万円でこれですか？5万円でこうなるのかと思って。とね、顔きしょ。マジきしょいな。いや、なかなかキモいなこの顔。やばいよ。今ちょっとアップにしてるんですけど俺の方で。似てないよこれ。俺もっと可愛いもん。え、何それ？顔可愛くないですかこれ？え、何それ？エモート？エモートですよ。そこでエモートめっちゃムカつく。いやー、おぱしさんまさかね、荒野行動にもおぱしさんまだキャラクターとして出てないのにこっちへ出てきてどうするんですか本当。いやー、多分ね俺出ることないっすよ。ないんですね。出ることないっす、出ることないっす。なんか公認実況者の中からなんか、はい、なんかたまになんかグッズ立たれるんすけど、おー、そういうの全然俺人気投票とかなんかみんな応募してとか動画でも一切言わないし。あー、なるほど。しかも公認実況者っていうのも俺今期でちょめちょめするつもりなんで、ちょめちょめする気なんで、多分グッズ化されることはないっすね。なるほどですね、そのめたい感じですね。はい、そうですね。すごいめたい話ありがとうございます。まあ、もしかしたらブルドックぐらいなら普通に足されるかもしれないですけどね。おー、いいですね。将来的にはでも可愛いですからね。ピンポイントにでもこういう形でねブルドッグが来るってなかなかないですからね。これは多分フォートナイトからのアピールメッセージですよ。うちはちゃんとグッズ化しますよと、弊社はあなたを求めていますっていうアピールですよこれ。アピール強えなー、色が強え。そうだよ、あれ、そういえば俺アメリカでさ、コールオブデューティーの先行プレイ行った時にさ、はいはいはい、アクティビジョンの中の人と飯食った時に、オパシさんのキャラクター可愛いからゲーム内で出してもいいですかって言われたんだよ。いいよって言ったのに足してくんなかった、ダブダブ2に。あれ、なんでダブダブ2なんで出なかったんですかね。いや、まあ多分その飯食ってて酒飲んでる時のノリだったんでしょうね。ああ、なるほどですね。いや、でも最近なんかめちゃくちゃ暑いですよね。嘘でしょ、そんなのに世間話すの。マジ、そのな、そういう感じ。いや、そういう感じ。めっちゃ暑いですよねみたいな。美容院来たわけじゃないんだぞ。ゲーム実況だぞこれ。え、すげえ、キャノンとかあるの。ありますよ、飛んでいきますこれ。モンハンじゃん。飛んでいけんの？飛んでいきますよ。どういうこと？ここにこれがあるじゃろ。方角がこれあれだな。ちょっとこっちらへん。え？こっちらへん。撃ってもらえ。うお、すげえ。何これ。行くぞー。はい。おりゃ。ドンキーコング。スーファミのドンキーコングみたいなやつ。懐かしい。懐かしい懐かしい。確かに。どこだ次。あ、次ちょっと遠いっすよ。そうなんですよ。ちょっとこっちでこの風に乗りましょう、風に。え、どうやって乗ったのこれ。一回建築してもらって、階段を。で、それで、そうこれで移動しましょう。はいはいはい。もうね、こんな感じになったんですよ、もう、移動手段が。いいなぁ、これ小屋コードにも達してほしいなぁ。また採用ですか。292の方向に敵がね、ワンパいますよ。あ、いるね。やめよう。堅実。
ょ、まあ、今回はね実況者とは思えないみんななんか間違ってるよ、そのバトロワで敵見つけたら殺しに行こうみたいな。あ、確かに。お前ら本当に現実でバトルロイヤルやらなきゃいけなくなってそれできるんかっちゅう話です。インファクトリーライフルって何？単発のアサルトっすね、それ。マジ強い。うわぁ、いる、右の方に。あっちもいる。うわぁ。見せてやばい。ほらナイス。うわ、いた。オッケー、イエス。おお、待って、マジやばい、待って、しかも待って、あかん、なんでこんなとこにハリー、シャス頑張れ。嘘、嘘、せっかくなんで、はい、はい、まさかまさかの、やばいでしょこれ。いきますか。いやー、これはチームオーパシですね。この並びはやばい、まあ、見たことない。やっぱり海外のゲームってリアリティ追求するんで、そういうところですよね。キモ可愛くないみたいな。それキモいってやつですよ。あ、いる、自分の下にいますよ、これ。早めにこれ武器取った方がいいですね。武器取った方がいいとか言って武器のところ行けてないの。ドロロロロロ、何負けてんの。ロロロロロロロ、でもね、おばあさん、このゲームあれなんですよ。出た、フォートナ、フォートナイトペックスじゃないですか。フォートナイトペックスしてください。カード取って、すげえな。あ、いる、敵でも。どこにいるの。ね、70とか、その右らへんっすね。大丈夫っしょ。それ、まあ、もう横、横。おぶの。その近さは引くわ。お、サーチのボム設置みたいな感じになってますよ、これ。解除時間何秒、これ。まあまあ、かかりますね、これは。10秒ぐらい。あ、でも、そうでもない。怖いよ、これ。解除いける、これ。解除いきますよ。自分の音なんのこれ。怖すぎ。 いいなぁ、この復活システム、これ感動しますわ。やばいね。で、復活システムがあるってことは強い人が復活したらもう無敵じゃん。まあですね、リスポーンしてくんでしょ、強いやつらが。そうです、そうです。きつ。あ、 300N のところいますよ。来たらワンチャンやってもいいかなって。あれか。そうそう、あれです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 。おぉ、ナイスダウン。おぉ、ナイス。あ、死んどる。はい、倒した、はい、倒した。うわ、マジ当ててくるな。はっ、これ、これのとこだけか。うわぁ、SR ごめん。オーケーです。SR 出たのに。うわ、やべ、もうあれがないな。何がない、資材が。建築資材がもうないんですよ。なんでもうこれは陰キャゲーミングして逃げよう。怖いよ、怖。エリアに行かずに負けるのはロンガイ。うっ、うおー、うわー、二人隠れてたよ、マジ。うっそー。さっさー。いや、2回当てたんやで。負けて落ちうまくいかなくなったんで、ちょっとなんか責任取ってくださいよ。その犬で面白い妹してください。面白い妹、笑ったら落ちになります。妹、3219でお願いします。じゃあ、はい、OK、 はい、3、2、1、どうぞ。よしよし、びっくりするぐらい地味だった。もっと受け狙いに来ると思ったのに。チャンネル登録、コメント、高評価いただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。毎日7時にアップしております。ぜひともまた見てください。バイバイ。